で降車のお客様は、スゴカなどの IC カード乗車券はご利用になりませんので、お降りの際に駅係員または駅到着後、運転士に IC カード乗車券で乗車した旨をお伝えください。発車までしばらくお待ちください。
につきます。お降りのお客様は前のドアからお降りください。整理券と運賃または乗車券を運賃箱にお入れください。定期券のお客様も定期券をはっきり運転士にお見せください。降り口は左側です。開くドアにご注意ください。
換えられた車内、または降りられた駅で運賃をお支払いください。鹿児島本線、博多、鳥栖方面はお乗り換えください。本日も JR 九州をご利用くださいまして